にちは、デデでーす。今日は私が最近買った可愛いお洋服たちを紹介したいと思います。先日海外の通販サイトドールズキルさんでセールをやっていまして、私の狙っていたものもいくつか 50% オフとか 20% オフとかすごく安くなってたんですよ。なのでお買い物しちゃいました。なんと私には珍しく4つも買っちゃいました。だって安くなってたんだもの。しかもその4つのアイテムで全身コーデができちゃいそうなので、皆さんにね、一人ファッションショーを見ていただきたいなと思いまして、今動画を撮ってます。欲しかったものが買えて嬉しくてしょうがないです。まず上からアウターから紹介していきたいと思います。こちらです。ピンクのロングカーディガン、この通りモケモケです。柔らかくって伸びます。私今までそういえばカーディガンって持ってたことないかもなって思って、あ、それは嘘だわそんなことはなかったんですけど、ただなんか自分のドツボのカーディガンではなかったなと。こういうさっと羽織れるカーディガンとかってなんか持ってるには持ってるけど、でも自分の中でそんなにしっくりきてないようなみたいな感じのものしか持ってなくてですね。でこれを見た時にビビッときたわけです。こんなに可愛いカーディガンが世の中に存在するなんて。今からの季節着るのはちょっと暑いと思うんですけど、またね秋とか冬になったら絶対大活躍なので買っちゃいました。確か 20% オフだったっけかな。安いですよね。このクラブ XX っていうブランドは多分なんですけど、ドールズキルオリジナルのブランドかな。私いくつか持ってます。大好きなんです。あとはね、このカーディガンは結構あったかみのあるものなので、もう一個サッと着れるピンクの薄手の春のちょっと寒い日でも着れるものが欲しいなっていう感じですこれからの目標みたいな感じも言っちゃったけど次はトップスです。じゃーん、いちごの総柄シースルートップス、かわいい。これめちゃめちゃかわいくないですか。もうね、全部合格って感じ私本当は赤色苦手なので、なんかいちごのモチーフ大好きでもいちごが赤かったりするとあんまり買わないようにしてるんですけど、これの赤は合格、大丈夫って感じで何様だよって感じなんですけど、そのぐらいもうデザインが可愛くって好きですね。いやー本当に可愛い。丈が短めでシースルーっていうのもすごいおしゃれだし、シースルーのトップスはですね、もともとこんなのも持ってます。これも可愛いですよね。下に見せブラを着てよく着てます。ニューガールオーダーっていうブランドなのかな。すごく可愛いですね。お次はボトムスです。じゃーん、先ほどと同じいちごの総柄のシースルースカートです。はい、こちらセットアップなんですね。買っちゃいましたよね。だってさ、こんなに可愛いさ柄のさセットアップあったら絶対買っちゃいますよね。このピンクの色もすごい可愛いし、このねいちごの絵もちょっとリアル感がある感じがすごい好きなんですよね。で今気づいたんですけど、ゴムが入っていてちゃんと伸びるようになってますね。お尻でっかちな私にも優しいです。ラストは靴、じゃんじゃじゃーん。
レモンドロップ、レモンキャンデー。 Oh my god! Oh my god! なんだこれ、え、すごい、ハリポタの力でなんか出てきた、やばいんだけど、かわいい、やばい、これすごいですよね。もう初めて見た時ビビッときちゃって、一目惚れで、でセールになった時なんとこちら 50% オフで買えました。すごい、やばい、買い物上手だわ私自画自賛。これね、すごく面白いのが、届いてから実は1回試着してるんですけど、足につける部分が透明だから、あの裸足に厚、なんかファーの厚底がくっついてるみたいなそんな感じになるんですよ。面白いですよね。じゃあ早速一人ファッションショーしてみたいと思うので、皆さん見てくれませんかおー、ちなみにレモンドロップ、こんなに可愛い箱で届きました。いや、中に柄があるパターンってすごい可愛いですよね。じゃーん、どうでしょうか、なんかすごい可愛くないですかなんかタイトスカート履くのってすごい久しぶりな気がします。最近のそのファッションスタイルとはまたちょっと違った感じがして結構新鮮でした。狙って全身コーデを買ったわけじゃないんですけど、なんか割とバランスが良くないですか結構合ってるって思うんですけど自分では気に入ってます。この動画いいね、その全身コーデなかなか決まってるよと言ってくれる方はグッドボタン、チャンネル登録、またコメントよろしくお願いします。また Twitter や Instagram もやっておりますので、よければフォローよろしくお願いいたします。最後までご視聴いただきありがとうございました。バイバーイ、また更新します。葉っぱが揺れる。